大鳥沼川は埼玉県埼玉市を流れる一級河川である。荒川水系鴨川の支流である。上流では霧敷川、下流では大鳥沼川、また大鳥沼排水路とも呼ばれる。埼玉県埼玉市中心部のやや西寄りをほぼ南北に貫いて流れる。源流は埼玉市北区宮原町、日清町にある埼玉市立翼小学校。 あるいは JR 川越線の線路付近である。源流より、ほぼ JR 埼京線に沿って南へ流れ、中浦駅で南西に向きを変え、埼玉市桜区深海で、鴨川に合流する。源流より、JR 高崎線に沿って北に流れ、鴨川に注ぐ逆さ川と、ほぼ源流を同じくする。このため、平成18年度に、国土交通省によって行われた。 主要水系調査に基づく、利水源教図や、逆さ川の源流付近が暗渠となる以前に、作成された地形図では、あたかも、大鳥沼川と逆さ川とが一本の川であるかの、ように見えるが、これらは別の川である。大鳥沼川及び逆さ川によって形成された、低地によって、大宮大地の世の次第と浦和大宮次第とが、隔てられている。呼び方は、 地域によって異なっている。埼玉市北区では霧敷川、大宮区では霧敷川、霧敷川、雪印川、中央区では北部で霧敷川、南部に下り、旧大鳥沼の下流になると大鳥沼川や大鳥沼排水路に変わり、南区、桜区では大鳥沼川、大鳥沼排水路、高沼排水路などと呼ばれている。江戸初期まで世のと浦和西部には、 大鳥沼があり、ため池として利用されていた。京日方年間の神殿開発の際にこのため池の水を抜くために作られた排水路が大鳥沼川である。大鳥沼の両端には見沼大用水から引いた高沼用水路として東西両園を改作し、大鳥沼川は大鳥沼跡の中央を流れる悪水路となった。大鳥沼より上流の霧式川は、 干拓以前から大鳥沼に流入する河川であったが、西炎用水路と合流し農業用水としても利用されていた。その後、1965年に大鳥沼排水路と接続し、一つの河川となった。今でも、下流では大鳥沼川、上流では霧式川と呼ばれている。これにより、西炎用水路は排水路と合流せず、対岸に流れるようになった。 近年では、田園がほとんど消滅したため、1992年には、大鳥沼排水関係、二家土地改良区連合を解散し、市の河川化の管轄となった。一級河川大鳥沼川の源流今のような、整備された大鳥沼川になる前は、大雨の度に氾濫を繰り返していた。昭和時代には、仮護岩と呼ばれる木材で作られたものを、 大鳥沼川の水路の中央に設置した。今でも未回収の日川橋より上流部には残っている。大鳥沼川には様々な橋があるが、おおよそ2種類に分けることができる。中流の大鳥沼橋、下流の互い橋、日向戸橋、新海橋は1885年よりも前に今の原型となる橋がすでに架けられていた。大鳥沼川と鴨川の合流点。 大鳥沼門。ありがとうございます。